今年の牛滝山もみじ祭りは、2025年11月23日祝日に開催されます。大阪市内から約1時間半、自然と歴史が息づく岸和田、牛滝山で紅葉の絶景を楽しみませんか？日本遺産葛城修験にも選ばれた霊場、大伊徳寺は江戸時代からもみじの名所として知られる美しい小寺。山門や多宝塔を包むもみじが秋空に映えます。もみじ祭りでは毎年、地酒や泉州の野菜を使った食べ物、和菓子などの地元名産の出店イベントを開催。多くの観光客で賑わいます。